アスラームアレイコン。どうもピオです。今日の料理はエジプトからクラリダピオ。エジプトで気軽に食べられる B 級グルメ、それが今回作っていくコシャリなんだピオな。コシャリはアラビア語で混ぜるという意味。カリカリのフライドオニオン、スパイスの効いたトマトソース、パスタ、豆の入ったボリュームいっぱいのお米、これらを好きなようにコシャリながら食べていくんだピオ。さらにコシャリには必須なものがあるピオ。それはシャッタという辛い水と、タラアというニンニクレモン水、この2つの後掛けのタレだピオ。辛い水、酸っぱい水、日本でいう餃子や油そばにかけるお酢とラー油に似ているピオな。ボリュームたっぷりのコシャリでも、この後掛けのタレのおかげでペロリといけちゃうピオ。そんなコシャリはエジプトで大人気。立ち位置としては日本でいうラーメンや牛丼みたいなレベルらしいピオ。一人一人に推しのコシャリ屋があるほどで、一つ3から6エジプトポンドと、とにかく安いピオ。スパイスの効いたお米とトマトソース、もちもちとしたマカロニ、ホクホクの豆、カリカリのフライドオニオン。味は美味しい、食感も楽しい。そんなコシャリは日本人にもハマること間違いなしだピオ。しかもそんなコシャリは栄養面も抜群。たくさん炭水化物が入ってジャンクフード的な一面もあるけど、実は脂質、塩分はかなり少ないピオ。がっつり食べたいけどラーメンとかは栄養的に、そんな人にもおすすめできるんだピオ。まあ何でも食べ過ぎはダメだピオけどな。身近に手に入るもので意外と簡単に作れるピオ。みんなも自分だけのコシャリを作ってみるピオ。うまピオ。